気象速報です。岐阜県に大雪警報が発表されました。岐阜県に大雪警報が発表されております。エリアを確認していきましょう。岐阜県の大垣市関ヶ原町に大雪警報が発表されております。今後も雪の降り方に警戒をしてください。いただいているリポートでもですね、関ヶ原町の方からは吹雪になりましたという動画のリポートをいただいております。この後はホワイトアウトにもなったということで視界もかなり悪いようです。またですね、いただいております天気の報告も確認していきたいと思います。ちょうど岐阜県内では西の西濃のあたりで雪が降っている状況です。一部吹雪いているようなご報告もいただいております。この後もこちら日本海側からの雪雲の流れ込み注意が必要です。ではですね、アプリでも雪雲の様子を確認していきましょう。雨雲レーダーチャンネル使っていきます。雨雪モードに切り替えますとピンク色雪雲が表示されました。ちょうど大垣市のあたり色が濃いピンク色の雪雲かかっております。今後の様子などは現在というところをですね、右にスライドさせますと見ることができます。まだまだ雪が降りやすい状況続いていきそうです。積雪の増加、路面状況の悪化に警戒をしてお過ごしください。以上、気象速報をお伝えしていきました。